物盗んでも逮捕ってされないんですか？分かって認めればちょっと少なくても逮捕には多分ならないと思います。何もなんないですか？何もならないということはならないですけど、警察の調べとかしたりとかはしますが。これ無意味なことやってますうち。そういうことはないです。あくまで泥棒は泥棒ですので、1円でも何でも。まだその台車だけとはちょっと限らないので、他のものとかないかどうかもちょっと確認していただきたいんですけど、お借りしたのはどちらになりますか？ここに置いてたんですよね。ここに。畳んで、いや畳んでなかったですよね。そのまま。どっちが取っ手がどっち側で？多分こっちだったと思うんですよ。こっち側で。はい。こちらでこの辺でということで入れさせてもらっていいですか？こちらにどちらかを見ていただいてよろしいですか？そこでお願いいたします。ありがとうございます。おパンツの方、これです。単純に罪どうこうっていうこととかでしっかりするなればちゃんと窃盗事件として被害届出した方がいいと思うんですけど、ちょっと申し訳ないですけど、ちょっと業者とかでここに置いてるものをちょっと借りてすぐ返すつもりだったみたいな感じでもし万が一言うと、結局後々調べて、結局事件にも何もならずに終わってしまう可能性もあるはある。だったらエレベーターが避けないですよね。そうですね。だし電話出るでしょ。はい。借りたんだったら声かけるでしょ。そうですね。僕書いた後も電話してるんですよ一回。はい。窃盗がそのものを自分のものにしてるっていう明白な範囲が必要ですので。さっきねホームページ運営会社が依頼した会社に連絡をして、その来た人は窃盗はしてないと言ってるんですよ。はい。で車を確認したって言ったっけさっき。はい、言ってました。車を確認したけどないって言ったんだっけ。どっちだ。そういうような類の話をしてるんですよ。車っていうのはその来た業者がさっき映ってた車だと思いますよ。はい。を見てないって言ってると、その会社がね。はい、ってことは、借りたはもうこの時点で成立しないですよね。本人にも聞いてるんだから。逆にじゃあその途中まで持ってって車のとこかなんかにその台車を置いたままにしてそのまま入ったとか、なんかそこら辺がちょっとよく分かんない。そこら辺がちょっとよく分かんない感じなんですかね。その業者がうちの台車を車まで持ってって車まで持ってってその車に積んで持ってったか、その車のとこで置いてってそのまま入っちゃったか。映像もう一回見てもらっていいですか。はい、じゃあそっちの方が早いと思うよ。時間かかってんでしょ。あいつらが持ってた荷物ってこれぐらいのカバン1個なんですよ。ちょっと計測だけ簡単にしちゃいますので。俺ね、普通に考えてて被害届を取り下げてくれっていうのが一番
元のエアコンに関してもちゃんとやるんじゃないかと思ってるわけ。今回意外と特許取るのであれば、エアコンの話はまた別の話。今回はとりあえずセットでしょ、セットだけどですよ。はい。いやだからあれかかってきた。あ、業者ですか。あ、ちょっと出てきてみますか。もしもし。あ、切りやがった、出た瞬間に。マジあれいいね。電波なかった。いや、電波あったじゃん。これ舐めてるよね。留守電になったりしますか。いや、わかんないです。この業者はさっき話した業者と違うから。この携帯留守電なんないですよ。電話して電話するよ。クソ野郎。あれこれ回ってた。俺話すよ。もしもし。すいません、今電話出たら切られちゃったんですけど。言葉遣いはだいぶ変だったけど、一生懸命敬語で話してたからいい人なのかなって思ったんですけど。今かけましたよね。はい。昨日折り返しがあったので今折り返させていただくとした。あ、昨日来た人？はい。さ、はい。舐めてない？やってることが。大元にも連絡してるのも聞いてるよね。はい。あれどういうこと？エアコン冷えないでさ。はい。もしもし。エアコン冷えなくてね、うち困っててね。はい。で、連絡したのに1時間待てって言うから待って、やっぱり冷えないから電話してるのに出ないでさ、そのまま放置じゃない。うち即日対応でお願いしてんのにさ、で、結局あれでしょ、うちが大元に電話しなかったら、ここに電話かけてくる気もなかったんでしょ。いえ、すみません。どういうことよ、だって。うち治ってないんだよ。治ってないんだよ。さようでございます。さようでございますかってわかんじゃん。普通確認して帰るでしょ。だから俺言ったじゃん。でもあんた20分回せばなんとかなるっつったよね。で、冷えなかったらすぐ戻ってくるって言ったよね。はい。そうだよね。はい。でも戻ってきやしねえし、電話ばっくれちゃってんじゃんよ。どういうことこれ。他の現場ございましたよ、電話対応が。じゃあ俺に嘘ついてだって普通さ、だったら動作確認して帰るでしょ。いえ、終わったらね。冷たい風が出ていたので。いや、出てなかったじゃん。あれ最初と一緒じゃん。最初と一緒じゃん。最初来た時にあんなもんでわかるじゃん、そんなの。はい。ねえ。ありえないでしょ。やってることが。はい。金だけ取ってさ。余計悪くなってるよ。来る前よりアウトになっちゃってるエアコン。来る前の方がさ、来た時の方がまだ冷えてたでしょ。今なんか全然冷えなくなっちゃったよ。送風だよ、送風。壊して帰ってる状態だよ。自分、しっかりその修理の方を出しているはずなので。そしたらさ、動作確認してさ、普通帰るじゃない？だから俺言ったでしょ。動作確認しないのかと。大丈夫だ、20分回せば大丈夫だっつったよね。それで冷えなかったらどうすんだっつったら駆けつけるって言ったでしょ。だから電話したんだよ。で、なんで自分で後で1時間後にもう一回電話くれって言ったのに出ないでばっくれてんの？先生、その他の仕事入っていただきたい。先生、その他の仕事入っていただきたい。先生、その他の仕事入っていただきたい。だってこっちの仕事が終わってねえんだからさ。で、じゃあなんでこの時間なのよ。じゃあ仕事終わってから電話すりゃいいじゃんよ。はい。なんでこっちにも電話しないの？でさ、はい、それとさ、はい、うちの台車パクったよね。はい。台車。はい。はいじゃないよ。台車パクったよね。うちの。はい、持ってきました。どういうこと？そうですね。途中に荷物運ぼうと思ったら持っててしまう。いやだって運ぶほどの荷物ないじゃん。嘘つくなよ。ちょっといい？はい。ちょっと電話変わるわ。ちょっと待ってや。変わるわ。すみません、お電話変わりまして、横須賀警察署の中央駅前交番のと申します。